野村萬斎、2年半ぶりの勝呂武尊役に、回を重ねる充実感を得られた、と手応え残酷な行為や暴言、子供たちに、命の大切さ、をどう伝える患者に、ありえへん世界、10周年を振り返る秘蔵映像も公開みやぞん、黒柳徹子を謎の言葉で形容、102芸人 E キラー。オードリー・カスが、凄技犬と挑んだ4ヶ月の、ドッグダンスの成果を披露。